そこ入りすんだね。カメラ何してんのこの人。そうそう。だけど向こう側のやつが全部やってくれるから、だから別に文句は言わないですけどね。だからまあ向こう側にそう言って、ね、埼玉の方にね。緊急通報を開始しました。ヘルプネットに接続しています。データを送信中です。しばらくお待ちください。ヘルプネットのオペレーターと会話を開始します。大丈夫？オペレーターを呼び出しています。オペレーターを呼び出しています。はい、ヘルプネットセンターです。事故ですか？はい。はい。はい、救急車は必要ですか？はい。救急車は必要ですお願か？いします。救急車は必要。はい、怪我人は何人いますか？はい。怪我人は何人いますか？僕一人です。お一人ですか？金子様お一人ですか？はい。はい。挟まれて出られないようなことはありませんか？ちょっとドアが開かないですね。ドアが開かない。例えば、助手席側や後部座席のドアから出られそうですか？運転席の方からなんとか出れそうですけど。出られることは出られますね。かしこまりました。すいません。金子様、お年はおいくつですか？今、44です。44歳ですね。かしこまりました。それでは、まず救急車呼びますが、現在いらっしゃる場所ですけれども、これは、少々お待ちください。もう車線見ても分かるように、向こう側の車がこっち側に突っ込んできたんですよ。相手は乗用車ですね。はい。
はい、かしこまりました。金子様、なんかお近くに目印になるようなものはちょっと見当たらないんです